どうもタブヤンです。今回はレトロ野球ゲームファミコン野球版やってみたいと思います。1989年エポックさんのファミコンソフトです。さあ、ファミコン野球版というぐらいですからね、自分では操作しないのかな。なんだこのタイトル画面、面白いねスタートしてみましょう。オープン戦でいきましょう。レベル初級、中級、上級。私の実力からしてまあ中級ぐらいかな。なんかわからないチーム職ですね。しかし、このバニーちゃんを取りたくなりますが、阪神の T で行こうか。ファイターズのフランケンの F。ドラゴンズのダイナマイトの D か。やっぱり2016年は広島でしょう。何これ。右ボタンを押したら長島さんがいますねこれディスってますよね、長島さんを。ここは道具や何か用か。資金1000万。道具を買う。イダテンスパイクでしょ。どなたに渡されるのか。ああ、足が速くなるのかな。大野、まだ、平田、穴森、お泊り、田尾、真由美。真由美さんに渡そうか。真由美さんだけし本名じゃないかこれほぼ本名だよね。さんつければ本名じゃないっていうのがイダテンスパイク1個買うとなんか丸が1個つくんだ。その方はモテませんの。あー、そういうこと。さあ、なんかいっぱい買いましたよ。岡田フィルターとかタオさんとかね、主要なメンバーと思われるメンバーにいっぱい買いました。どうも。これ何なんだろうね。下、あー、もっと強いやつがあるんだ。誰これ、わからん、やめる。さあ、どこでやるかっていうこと。神宮かなこれ。自然って何。ドームは東京ドームっぽいな。人工っていうの、これ神宮球場だよね。自然、これどこなんだろうね、わからないけど。甲子園っぽいな。違うかな。さあ、お待たせしました。あ、自分で操作するの。どこが野球版なんだろうね。うい、嘘でしょこんなことある。いきなりホームラン打てましたよ。おー、結局自分で操作する野球ゲームなのか。走塁とかはファミスターと同じで、岡田さん、ファミスターと同じですね。岡田さんはホームラン打てず、やっとワンアウト。次フィルダーかな。太ってるね。何このバットの遅さ。アイテム買ったからかなこれ。ちょっとめちゃくちゃバットの振りが遅いんだけど。ちょっと素振りしてる間に三振した。変なアイテム買ったからじゃない。よーし、とりあえず奇跡の先頭バッターホームランでね、キーをかなこれ。打たして取ろうか。センターセンターセンター。よし、自分で操作する、全然野球盤感がないんだけど。
そのアイテムを買ったり、おーおーおー、喋ってる間に、危ねえ、ナイスキャッチ。初見でのガイアフライはきつい、怖いよね。おらおらい。これ選手によって動き違うのかな。なんとも中途半端な音楽。あ、こけてる。嘘でしょ今見ました、ランナーこけてましたよそんなことあんの。さあキャッチャー起動。ランナーこけるって高校生でもこけないよそんな高校野球でもないよね走っててこけるって小学生だけだよ。ヤバヤカワ、コバヤカワさん、なんか広島太ってる人多いね。おらおら。いや、こう考えると先頭打者のホームラン奇跡に近いねお、キャッチ。あー、木戸さん今の取れたよ。これ三振いけるんじゃね。初めての三振。ピッチャーゴロ。長島さんね。キャッチャー、よーし、よーしよし、勝てるんじゃないこれ。中級バントの練習しようか。あーあー、バント失敗まあまあまあ。さあ、奇跡の先頭バッターホームランした大野ですよ。大野なんていたかな。あー、三振これ和田さんだから、和田さん元監督ですね。2打席連続ヒット。さあ、岡田ちゃん、このバットはいいバットなんだよね。パワーバット。あー、ゲッツー。あー、ツーアウトじゃん。ニセだ。さあ、キーをどんどん行こう。キーをいいね、打たして取るピッチング。達川さんね、広島のキャッチャーといえば達川さんかな。北別府続投だね。おー、北別府に打たれた。ジャンプ、なんでが、あ、これ野球版っぽいよね、今の。その、ボールが滑るわ。内野抜かれただけで外野部抜かれるというね。一転してピンチですよ。よーし、初三振。持ってるねさあ、追加点欲しいね。あ、このバットダメだ、これ。バット交換したい。多分ね、これ銀座のバット買ったんですよね。銀座のバット。なんだこれ、フィルダーダメだ変なバット買ったから。銀座のバット買ったから、飲んだ後のバッティングみたいな感じになってる。あちゃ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 。どうだ。あ、またこけてる。何してんのやばい、追加点取れない。私の目が節穴になったのか。またこけてたし、まおゆめさんあ、こけてるのあれか、あの伊達天シューズかなんか買ったからか。逆に買わない方が良かったのか。なんなんだこの野球盤安い靴買ったからこけてんのかな。キャッチするので精一杯。点差だから最後までわからないよこれ。伸びてしまった。うそ、やばい。ピンチ、ピッチャー答え。あ、ピンチヒッター出すの。
あれ誰やねん、外野外国人、あ、あ、間違った、やめてー、ちょっとフォースアウト。いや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 、ピッチャー交代しようとしたんだよこれ。どうすんの、え、オッケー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 、ピッチャー交代、猪俣、池田、誰だろうねこれ、交代、伊藤、伊藤だよねこれ、横投げじゃないの、違うの、おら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 、あー落としてしまいました信じられないミスが起きましたよ。いや難しいわこのホーム、ミスで1点取られるという、あ、今のいいバッティングだったよ。インコース近い目の方がいいのか。当たらない、やはり広島は強いのか。久しぶりのヒット、セカンドフォースアウトか、これなんだそれ当たりが良すぎてフォースアウト。キャッチャーフライ取れなかった、あぶねー、延長戦になりそうだな。おー、エラー、あー、またエラー、ちょっと何してんの、ちょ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 、よし、アウト、よし、9回、泣いても笑っても最終回。ファーストあそこまで行く？ちょっとおかしいんじゃない？ファーストあそこまで。なぜ当たらない、これタイミングわからない。我々の戦いは終わった。あ、取れない、やばい、さよならのランナー、ファーストでいいでしょ、あー、なんだおい、ノーアウト1、2塁、これはもうあれでしょう、ピッチャー交代でしょう、中西さんだね、抑えの切り札、負けてるけど、おお、オッケー、ワンアウト1、2塁、あ、またやっちまった、ちょっと2アウト1、3塁、北別府、あ、ピッチャー変えないの？普通ピンチヒッター出すでしょ？向こうの監督ヘボだね。ほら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 。あーフライ取るの難しい。フライ取るの2回ミスして負けました。いや、このオープニングが一番面白いかな。以上、ファミコン野球版でした。なんかいいアイテム、ペナントレースでお金を貯めて、いいアイテムをね、ゲットしてチームを強くしていくみたいな感じなのかな。興味が湧いた方はね、ぜひやってみてください。それでは次のレトロ野球ゲームで
お会いしましょう。さよなら。中日対巨人かな、これ。メモ画面見ていただいております。それではまた。